極限の恐怖をここに生み出しましょう。宝箱のようだな。何？死の先を行く者たちよ。行くぞ！プリズミックミサイル！今だ。霊柩なき者はただ滅する。拾っておくぞ。宝箱のようだな。愚か者が！我と共に生きるは霊源なる勇者。いでよ！貫け！滅びるがいい。甘く見ているからだ。いいものが入っているといいですね。気をつけて。我と共に生きるは霊源なる勇者。プリズミックミサイル。ここまでです。甘く見ているからだ。宝箱を見つけました。何かあるな。自らが選んだ道であればこそ。お待ちください。セラフィックゲートに行かれるのですか？私は案内係をしているものです。この先は異界の神々が住まう聖窟。力のな…さようでございますか。でしたらこれ以上お引き止めはいたしません。それでは、お気をつけていってらっしゃいませ。俺は必ず、戦乙女への復讐を果たす。何かを見つけたぞ。来るぞ。死の先を行く者たちよ。やっ、これは慈悲と知れ。何かあるな。宝箱のようだな。愚か者が！我と共に生きるは霊源なる勇者。いでよ！まだ力が足りない。
見つけたぞ。忙しいことだな。死の先を行く者たちよ。ふざけろ！行くぞ！これは慈悲としろ。宝箱のようだな。何かを見つけたぞ。魂の束縛はついえた。この場にとどまる断りはもうない。お姉さん、お腹空いてませんか？何を言ってるんです？私は和国料理店の看板娘ですよ。ま、案内はするんですけどね。さあさあ、どうぞどうぞ。お席にご案内しますね。ご注文は何にいたしましょう。本日のおすすめは焼き魚定食です。あのお客様、何かご不満でも。お客様、それは和国料理の一つで、お刺身というんです。あ、それは焼き加減が甘かっただけですね。この地に眠る魂を解放する。宝だ。愚か者が。
我と共に生きるは霊源なる勇者。行けよ。まだ力が足りない。何かを見つけたぞ。宝箱のようだな。忙しいことだな。我と共に生きるは霊源なる勇者。いでよ。くらえ！甘く見ているからだ。宝箱を見つけました。敵の目だ。死の先を行く者たちよ。まだ力が足りない。何かを見つけたぞ。助かりました、お姉さん。お連れ様がたくさん頼まれましたので。店長、大変です。奥さんが実家に帰ると言ってます。皆さん、次も頑張りましょう。しらばくれるな。私は騙せても、姉さんの目はごまかせはしない。
誰だい？あんたには関係ないだろ。看板娘だって。私はエイミ姉さんの一の子。姉さん以外の下についたことは後にも先にもありは。これより浄化を開始する。これは敵が来ます。我と共に生きるは霊源なる勇者。いでよ、行くぞ。よくやったエインフェリーたち。何かを見つけたぞ。何かを見つけたぞ。敵の目。我と共に生きるは霊源なる勇者。いでよ。俺に耐えられるか。これは慈悲と知れ。宝箱の夜は来るぞ。死の先を行く者たちよ。甘く見ているからだ。これは拾っておくぞ。浄化を完了した。次の場所へと赴こう。旦那様、こちらです。奥様、どうか思い直してください。何かご用でしょうか。ご覧の通り、少々取り込んでおります。はい？私はしがない使用人ですが。
私、頑張るよ。拾っておくぞ。敵だ。死の先を行く者たちよ。砕けろ。くだれ。甘く見ているからだ。宝箱の中で。宝箱のようだな。気をつけて。我と共に生きるは霊源なる勇者。逃げよ。よくやったエインフェリアたち。これは。気をつけて。我と共に生きるは霊源なる。これに耐えられるんだろ。やっ、いや、これなんだ。いや、ここだ。いや、いや、熱せよ。まだ力が足りない。宝箱のようだな。これは。この程度、私が出るまでもなかったな。